うどん、うどん、うどん。玉ねぎでしょうか。セットいいな。みんなの食材いるでよか。あみだがいくつどこでもないだが。いくように行くなら私は。私と泡だし、それセット。葉っぱにねこれ。葉っぱにねこれ。はやぶし、エリサビー。むしりと。やぶにこう。やぶにこう。